やけみに役に立と申しますぞ。今回は一致の火力が特定で強化されるやつでランクマッチに戻っていきますぞ。メンツは適応力で一致の火力が上がるヤーブイとヤダイと、専用特性で一致の火力が上がるヤジドラゴとヤジエレキ、そして特性で天候を変えてその天候で一致の火力が上がるロロトノとヤータスですな。ではチームまで勝っていかい。あり、伊藤はメスの方が論理的にありますが、今回のヤティは特殊に寄りすぎですので、今回は物理のオス採用となりましたぞ。対戦相手が見つかりましたな。手の下位戦よろしくお願いしますぞ。相手パーティーはグライオン、エスノツスミ、ドラパルト、ソザンドラ、ハッサム、エースバーでは、テルシ対戦よろしくお願いしますぞ。相手のショットはエースバー、グライオンとの一応出し勝ちですし、エースバーから草タイプの技やら弓タイプの技が飛んでくる印象はないですね。覚えないわけではないですが、ここはハイドロポンプ海崎に、うん、さあ格闘家のタイプになりましたな。入りがやりやりでお返しピッチハイドポン、あー水素の塔足りてないんでさ、ここはヤダイ等に交代がありや。首膝打ってくるんですぞ、赤くしてるヤダイ等やりましたな。地面とお友達になってもらいますぞ。とりあえず殿が消耗してこちらの伊藤の存在がバレた。エースが雨降った状態での伊藤、悪い状態ではない、というかとても良い。エースの隅、うん、これをフリーズドライ打ちに行きますか。フリーズドライは一貫しまくっておりますし、こちらの技一発で包みを持っていくにはちょっと辛い状況なので、トノクッションからのドラゴテラスターでいきましょう。これですぞ、再び登場。ただただフリーズドライの有無を確認し、まあ、しなくとも持ってるに決まってるんですが、フリーズドライ持ってない包みは聞いたことないんですが、で雨降っている、入ってくるんですぞ、グルメなヤジドラゴ。ここはテラスタル流星群がやる。おっと、ここで一旦引っ込める。あ、雨もそう持ちませんので、当倍水族のことまだいい。そして、暑さも普通に来てしまう。ですが、いきますぞ。はい、ええー、よし。うお、でかいでかいじゃん、でかいよ、この大きすぎるよ。あいきなり裏声出すね。見ていただきたいと言われそう。流星撃ちます。ここは流星群撃ちますね。ダブラブラブラ。暑さもの、ここならこの通り。なんですが、インファイトを受けたくない。ここはヤダイ等に交代があり。スタムの相手は、キレンがやるんですぞ。ワクワクしてるヤダイ等。うん。これ、まあ、まあ、半減にも変わりありませんが、そもそも居座っても半減でしたが。ここは素直にウェーブタックルでいいですかな。深読みも何も。いや、お墓参りの方がいいですよ。こんにちは、アッサも倒せますね。適応力お墓参りでいく結構なり。なんで包みのテラスタルは一体何なのかわかりませんが、流星群が無効化されるタイプ、半減されるタイプ一つずつなので、まあ、ないものとして立ち回りましょう。ここは当然なあ。あとはここが全てを倒すのみですな。こんな流星群は全てを破壊し尽くしますぞ。緩めなヤジドロ流星群がやる。あ、テラスタル、やり鋼以外は余裕で吹き飛ばしてやりますぞ。ドン、地面、なるほど、地面テラバーストで弱点をつこうというわけですな。まあ、カエルがやりない変な耐久を見せつけてやるんですか。素晴らしい耐久ですか。おかしい、流星群ドバラバラバ、一撃があり、素晴らしい火力ですな。5倍で押し切る、これが秘伝の力ですな。
レーワーテル主体戦艦士ガヤリオン。このワースロットと言いますか。対戦相手が見つかりましたな。マスミシ対戦よろしくお願いしますぞ。相手のパーティーはラウドボーン、リーフやサンダー、ハッサム、セグレグ、ゲーキョゲでは、マスミシ対戦よろしくお願いしますぞ。相手の人はニーフィア、もしか独房はそれなりですね。雷ぶっ放していいものかという思いがありますので、ボルトチェンジ。さーて、直接ですかな、この硬さは。ひどく硬い。鉄塔を出した方がいいですか。ワクワクしてる、やだいとう。ドン。はい、パパ。さーて、ギリギリ確認を取られてしまっているが、ここはウェーブタックル。引き止める、水受けられるのは下2体のみですが。なんだ空中系。この目に物見せてやるんですな。さすがウェーブタックル。しばきって、強力ですぞ、ズドン。惜しいですかね。停電機まで引いてしまうが、これでもう人気の相手もできませんな。ゴスゴスネット。しかし、跳ね休めチャンスが待っている可能性はあるんで、レンダル。トンボ返り。トンボ返りはさすがに無理ですな。で、相手の行動を見てから、こちらの行動を決めますな。ボルトチェンジで人気があれしか削れてませんので、雷でも、といったところ。なので、ここは殿から行く必要がありますな。ハイドロポンプで、すべて水に流してありますぞ。何も考えてないよ、あなたの。ハイドロポンプ、ガヤリ。ああ、水素もゴー。さっきこれは明らかに突起の硬さですな。では、このまま沈めてありますぞ。撃破ガーリア。サンダーが上から電気技とか打ちに来るんですかな。相手のラストが気になるところではありますが、サンダーに対して正直地面テラスタルまでする必要があるかという問題はあるんですが、あるんですが、じゃあこうすればいいんですか。弾撃で受けて立ちますぞ。ガールチャンピオン弾撃。では相手の行動はここで問題ですな。前半ゲームで、ここもボルチェンでいいですな。トモから入りたいので、はい、さあトモで3体目を迎え撃ちますぞ。雨はあと 1,2 ターンは続きますので、まあ何も考えておりませんがな。トノは出てきたやつに技をぶっ放す。これだけハッサム普通に有利対応だな。ラスタルするならするといいですぞ。水素の素晴らしい負担でした。ボロボロ。そして急所まで引いておりますが、ボロボロ別に何かを取られたわけじゃないんです。ではバルカン半減のまま適当に殴ってやりましょう。ボルトチェンジで焼けてな。結局雷打ちませんでしたね、一発目。ボルシェン撃破ガーリー。ではマスミシ対戦開始ガーリー。今度は後ろに下がらなくていいですな。ここまでご視聴感謝ガーリーないというわけでヤルトノの紹介をしますな。やるだろう。テラスタイプは地面。まあ、苦手な電気にでも切り返そうといったところですな。達人の帯で後輩に弱点をつきますぞ。技構成はハイドロポンプ、気合玉、吹雪、大地の力。まあ、ハイドロポンプは雨降らしとタイプ補正によってむちゃくちゃ火力が出ますな。で、努力値は H。で、こやつはもちろん A の個体値は0を粘ってイカ様対策をしておりますぞ。実数値としましては、これですな。とこ156ですが、まあ、ハイドロポンプはそれなりの火力が出てくれますぞ。耐久も特殊はそこそこ。といった感じですな。で、こいつは何も考えておりませんな。能天気であり、気まぐれであり、控えめですな。というわけで、ここまでご視聴感謝会ありえない。